具体的にどういうことかというと、この岩場、岩礁があります。これが本来のこの島、端島の姿です。この岩礁を1890年、明治の23年だと思うんですが、当時のお金、現金10万で三菱さん買い上げてます。当時のお金、現金10万っていうと、レートが動いてきますから、なかなか今の貨幣価値では申し上げることはいけないことかもしれませんけど、大まかに言うと25億ぐらいかなと思います。そしてこの埋め立てはその数十倍かかってます。そしてこの建物群はまたその数十倍かかってます。ですからこの島ってのは